と悪い真っ青な手と君割れそうな真っ赤な手でゆくら歩いてぶちましたんで典型勉強でもどっだろうまっスロと呼んで知った気になったあの夏も超えられなかった気付けなかったお前も俺もバカだったんだデレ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 こじらしたりそうへりくつ感情論だってその口からだったら聞いてやらんでもなかった一発ぶん殴るぐらいしたかもしれないがお互いにその方が今よりずっと言われたろう嫉妬もない指をなぞらえて輪郭も持ったその足で結局歩いて道を出したんで結局戻ったろう窓のみさえも今日するような夜がこの世にあることをまだ知らなかった気付けなかった俺が俺が悪かったのか何も言ってないぜただ歩いていた先を行く俺が気に食わなくったってんならなあそうだったらな血色の悪い真っ青な手とひび割れそうな真っ赤な手がようやく打った明日でも何でも奪っていけばよかったろうそれでも愛合うゾロと呼んで夢中になった俺のこと邪魔もしないで何も言わないでお前はお前は血色の悪い真っ青な手とひび割れそうな真っ赤な手でいくら限りなく強くなったってなんかダメらしいよそれでも愛合うゾロのせいで歪み腐ったあの夏を否定できなかった捨てられなかった俺が俺が ありがとうございました。私たちはスペースキーというバンドで2回生、3回生、4回生でバンドを組んでいます。で日食夏子様の楽曲をカバーしております。はい、ただいまお聴きいただきました曲はルート -1 という曲でございました。では、足早ではございますが次の曲に参りたいと思います。それでは聴いてください。ディグ。何でもできると思ってる時が一番まずいと知ってるか。うぬぼれることなかれ。ほら一二三でどん底へ行け。バラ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 。世界へのレジスタンスは止まるコツじゃない。自分でやること。現状維持のことなかれ。初期は何にも生み出したスタイル。ほら当てろよ最高にとんがった宝石をポケットに入るしまった。声を荒げるほどよく見えるぜ打たれた悔いはついてる打ったやつの力のなさを魔法に当てろよ最高にとんがった宝石をポケットに入る芝生を詰める毎日また楽しめる魔法に当てろよ最高に迷惑な展開を語ってるなんとできるような未来のお腹が知れてんのパラパラパラ。
ました。ありがとうございました。